覚えてますね。で、私たちも今度は反対に。で、前に来たのに戻ってる気がしますよね。それがね、やっぱりいただくと、はい。お疲れ様です。今ちょっと歩いていらっしゃる方、世代交差に向かって戻ってこられた方です。マンゴーはついてるからね、僕ね。で、なんか渋谷。東側の戻りました。ここで見とくか。ホームで入店する時もこんな感じですね。信号に戻っていってます。これは今度は電車機に向かってこうですね。じゃあ皆さんそれからお茶が入ります。気持ちよくなりそうですね。大きなゲート正面にしております。皆様が電車機に入られるときは電車機がちゃんと声で上がってくれると思うんですけど、なかなか僕はそれができません。アナログですので、ブラシが回り始めて、列車を丸ごと洗ってくれます。この前に回りますよ。寒い時は